さあ、近所の河原に焚き火ご飯を食べに来たんですが、北地にですね、そうそう、これこのススキ、これがですね、この時期は最強なので、いくつか取って、よいしょよいしょ、ススキ、よいしょ、飲んでいいかな、よし、ススキ十分でしょう。さあ、うまくいくのか。来たよ、来た。さあ、ここから小枝に火をつけられるかが、第二関門、第二関門的なね、あれですよね。どうしても冬はね、温度が上がりにくいんで、そういうこともありますよね。さあ、どうだ。ここからね、いくらか太めのについてくれるといいんだけど、よいしょ。大丈夫かな。大丈夫っぽいか。よし。だいぶ安定してきたっぽいですね。大丈夫でしょう。とりあえず着火は成功と言っていいんじゃないでしょうかね。固まっとる。ああ、
ンバーグ白菜を炒めまして、おにぎりを持ってきました。これを真ん中でバーン。実は今日ネギ味噌を持ってきました。ネギ味噌、ああもう絶対うまいやつだ。風強い。さあというわけで、焚き火フライパンで作るハンバーグネギ味噌焼き飯完成。忘れてた、舞茸の違う、えのきの醤油漬け。絶対うまいじゃん。ハンバーグとご飯いただきます。赤っ、あっまっ。めっちゃうまい。最高、うまい。はい、ごちそうさまでした。非常に美味しくいただきましたので、食後のお味噌汁ってよいしょ、ぴったりだ。いただきます。あったかい。そう、今回この五徳というか天幕デザインの焚き火五徳って言ったかなを買ったんですよ。でこれ結構今までこう石でこうかまどを作って、その上にこうローストル乗っけたりしてたんですけど、どうしてもこうなんて言うんだろうな、こう水平がなかなか取れないんですけど、これ非常に取りやすいし、こうこの V 字がね広げ具合によって大きいさっきみたいな焚き火フライパンもいけるし、今乗っけてたみたいな小さめの缶ティーンもこうやって置けるみたいなね。
れ非常にで、しかもこうペコンって折りたためるので、これ非常に買ってよかった。これ実は大きいの持ってんですけど、大きいのも持ってたんですけど、これ S ってやつだっけな、小さいやつを買ったんですよ。これ非常に使いやすいです。でこれ中が中空なので、こう無垢の鉄じゃなくて中空なので非常に軽いんですよね。非常に使いやすいです。こう直火とかをする人はめちゃくちゃおすすめです。これね、うまい。